最後にですね、このベートーベンのピアノ・ソナタの後期の作品109第30番「歩調調」を聴いて、今日の園田さんの演奏を終わりたいと思います。Thank you.
ベートーベンのピアノソナタ第30番補聴調作品109、園田隆弘さんのピアノ独奏でした。園田さん、今日はいろいろとお話を伺ってきたんですけれども、園田さんはピアノに向かってない時は一体何をしてらっしゃるのかなと思ったりするんですけども、日常のご生活で、楽しみにしていらっしゃるようなことはございますか？それはあまりこう趣味がなくてですね、はい、まあ、強いて言えば本を読むことが一番楽しいような感じです。あ、そうですか。で、うん、そのなぜそういうふうになったかっていうと、はい、私はもともとはね、そのロマン派の音楽っていうのは非常に好きなわけなんですよ、はいはい、シューマンとかブラームスとかね、はいはい、ところが、まあ、たまたまっていうと変だけれども、ベートーベンに非常にこう、はい、のめり込んで、はい、それで中期からそのロマンティックの芽生えとかいうことで、はいはい、いろいろこうドイツロマン派っていうものをね、はい、やっぱり文学の歴史ですか、はい、そういうものに興味を持って、はいはいはい、そして、まあ、本を読むことになったんですけれどもね、はは、例えばシューマンなんていうその作曲家を知るためにはね、はいはい、シュレーゲルから始まって、はい、ホフマン、ホフマン、はい、それからジャン・パウルとかね、そうですね、それから、うん、まあ、ノバーリスであるとか、はいはい、そういうものっていうのはやっぱり時間をかけてね、はい、読まないとね、わからないわけですね。そうですね。で、そういうものがやっぱりドイツ人の気質の中に残って、はいはい、そして現在の演奏も受け継がれているというわけでしょう、はいはい、だから一つ一つこう、そういうドイツローマン派っていうものをその調べていくとですね、いくら時間があっても足りないくらいで、はい、その他にもやっぱりフランスにもロマンティックということもありますしね、ビーツでもあるし、そうですね、楽しみは尽きないと思うんですけどね。じゃあ今度はこのベートーベンに続いてですね、はい、ドイツロマン派の音楽の集大成みたいなコンサートを一つ、まあ、できればだんだんにシューマンとかね、はい、それからブラームス、リスト、はい、まあ、ショパンもですけど、はい、そういう音楽を、はい、集中的にね、はい、取り上げてみたいと思っているわけなんです。